はーい、皆さんこんにちは、のっぺんです。信長の野望大使やってみましょう。さあ、前回はこちら、山名家を滅ぼすことができました。そしてこちら、天王家も従属させることができたので、かなり能島村上家は勢力が大きくなってきたのではないでしょうか。では引き続きやっていきましょう。よーし、やっていきまーす。で、現在こちら織田包囲網が始まってるということで、私たちも織田家攻めたいな。まあだけど、ここ一色家と旗の家が障害になってるので、じゃあ次はですね、こちら一色家を滅ぼしていきましょうか。では行くぞ。あいよ。おー、義行よ、海賊流の挨拶に来たぜ。とりあえず織田家の道をよこせ。で、毛利家ありがとう。で、大友家もサンキュー。で、大内家もサンキュー。さあ、では行きましょう。で、足川家も今同盟なんですよね。で、4800か。まあ、行けなくはないか。よし、後に続け。さあ、どうする。はい。さあ、ではもう一部隊一色家に向かわせましょうか。じゃあこちら行きましょう。はい、進め。さあ、どうなる一色家。さあ、で、毛利元就が、はい、はかりごと大きは勝ち。うん。さあ、二部隊で一色家を攻める。で、こちら、大友家と島津家、これは、ああ、島津家勝った。大友と島津はいい勝負してるな。で、弓木城到着。弓木城は、方位34日、早っ。で、現在、織田家はどんな感じですかね。いやー、今、今川家に攻め込まれてるか、これはうかうか知られんぞ。じゃあ、行きましょう。一刻も早く一色家を落とさないと。で、柿崎家が南部家によって保護されました。で、建部山到着。建部山は、方位49日か。使いの者が来たようです。で、能島村上家の神獣の申し入れ。まあ、承諾しよっか。はい。で、次は、はい。私に秘策あり。で、これで、待って。あ、ちょっと待って。朝倉家にここ取られたのか。だから、これあれだね。織田家への侵入ができない。ということで、じゃあ今度はこっち。旗の家を攻めましょう。行きましょう。さあ、織田家の道を築くんだ。滝押しが攻め寄せてきたぞ、バカな。さあ、で、毛利家ありがとう。さあ、大友家、サンキュー。いやー、コスパいいですね。よーし。で、兵糧もめっちゃもらえる。で、引き続きじゃあ、こっち攻めるか。でも、5000体、5500か。もうちょっとじゃあ、こっち、はい、じゃあ、やかみじょ。進め。で、平岡さんは、じゃあ、こっち行こうか。はい、で、ハブじょ。進みます。で、もう一部隊くらい出せないかな。2900は無理だな。いや、まあ、二部隊でやってもらうしかないですね。いやー、織田家頑張って。私が行くまで倒れることを許さん。ということで、まずは、じゃあ、朝倉家とも仲良くなっておこうか。じゃあ、明石長幸さん。はい、お願いします。で、六角家とも仲良くしよっか。はい、お願いします。で、次は、三好か。三好ね、今、同盟結べるんだよな。まあ、結んでおきましょうか。1年。はい、お願いします。では、行きましょう。で、大友宗麟が、キリシタン勝利ですよね。果たしてみせようぞ。で、次はこっち。で、1800が待ち構えてる。気をつけてね。で、八上城到着。逃げたか。ここはじゃあ、方位102日。はい。さあ、そして、で、じゃあ、こっちの方から、3200。出れるか。はい。出陣する。はい、すげえ。で、羽生城到着。羽生城は、方位41日。はい。で、なんだ何の音今の。さあ、で、どうです。使いの者が来たようです。で、旗の木より交渉の申し出。これは、能島村上家の真珠の申し出。ナイス、オッケー、やったー。よし、平和的に旗の木を落とせた。よーし、よしよし。で、じゃあみんな騎乗させて、で、織田攻めの準備をしていきましょうか。現在、織田家は、あと、まあ、拠点6つってところか。粘ってほしいな、私が行くまでは。で、こちら、当家に従っている旗の家の畑野晴道殿がお見えです。どうした？我らのつながりを確かなものとするため、娘を養女に迎えていただけませんか？いいですね、やった。畑野長にございます。
武雄氏様を父と仰ぎ、三島村上家に尽くす所存にございます。あー泣けるね。蝶ちゃんよろしくね。で毛利家の神殿完了、了解。で六角家と通称を結べる間がいなした。うん、よし、 OK、 報告いたします。楽しんでおきましょう。はい、お願いします。表情でございます。で次はっすね、そやな。で前回の表情を飛ばしたんですけど、こちら対面公安取っておりますということで、じゃあガンガン論議のポイント稼いでいきましょう。はい、でピッカーン、クシー、クシハシさんですね。はい、で長宗我部元親からの、じゃあ国近ね、表情を追い。さあ、で今度は城攻めの極意か、うん、取っておきましょう。であとはまあこんなもんですかね。そうだな、まあ肥料増産1だけでも取っておくか。はい、よし、いいでしょう。 OK、 名簿で、そろそろ六角形と同盟結べるかな。あ、結べるね。 OK、 じゃあ1年結んでおきます。承知いたしました。で朝倉家も同盟結べますね。はい、 OK、 承知いたしました。で三好家とはね、同盟結局結べなかったんだね。なるほど、よし、行きましょう。さあ、で、来月になったら兵糧が入るから動いていきましょう。で、六角家と同盟締結完了。で、朝倉家はまだか。さあ、秋になって兵糧が入ります。で、神殿完了、ナイス、おされい。秋内を始めましょう。で、一品持ってきてました、養生人が。じゃあ、これ買いましょうか。大名保有時は配下全員の忠誠上昇。はい、はい、お願いします。報告いたします。で兵糧は先月の収支6万1000。ナイス、よし、これだけ攻めていきましょう。さあ、ということでかなり勢力が小さくなってしまった織田家を攻めていきましょうか。さあ、信長を配下に迎えることはできるでしょうか。いきましょう。おお、信長よ、海賊流の挨拶に来たぜ。どうも。うつけと見て侮るか。サイドランスはうつけほど強いのよ。あーら、あ、で斉藤家取るん。で毛利家ありがとう。で大友家もサンキュー。で一式家旗の家サンキュー。さあ、ここで兵糧が1万6000手に入りました。やったぜ。さあ、では行きましょう。さあ、織田攻めですよ。で向こうがどんだけで出てくるかだよね。いやー、多分ね、これね、戦場が狭いとこだと勝ち目なさそうだな。向こうの武将の方が強そうだもん。じゃあまずは高層壁近いです。こっち向かわせよう。我に続け。でじゃあ近所の勢力に、じゃあ援軍お願いしましょうか。で金銭1万8000高ー。で旗抜け、いやー2300も多いな。じゃあこう、もう頼りにならないやつら、うん、もう私がじきじきに行く。じゃあ、いやだけどこの辺、あ、通れなくね、あれ通れなくねやばい、なんか変な感じになっちゃってる。じゃあ1万6000を、じゃあこっち後に続け。でその1万6000が織田領に到着するのに100日かかる。やばいなと、まあ到着のタイミング合わせたいんですけどね。いやー、まあ行くしかねえか。後に続け。ちょっと早めにここ三好家と同盟結びたいんですけど、もうちょっとか、行きましょう。でこちら、天子家が、あー、浦上家に戦を仕掛けるんだ。これはそうだなまあ天子家応援しましょうか。助立する。でちゃっかり、そこの浦上家を取っちゃって、で朝倉家同盟完了。で朝倉家から同盟結べない、あーと援軍もらえないかな。こう、あ、高え高いな、無理だな。で大友家が今度は竜造寺家に戦を仕掛けたんだ。うん、ここは大友家を応援します。頑張ってください。さあさあさあ、うん、あ、もしかして毛利家から援軍もらえばよかったか。じゃあこうして、こうして、いや、まあまあくれる方か。じゃあこれで1万8000金銭で1万2000を借りましょうか。はい、こっちの方が良かった。じゃあ待って、12800。我に続け。その12800が、じゃあこっち、じゃあ、あーっと今畠山家もうこっちに攻めてきてんのか。じゃあそやな、
狭い場所しかないね。じゃあ、小谷城。じゃあ、長浜か。我に続け、はい、じゃあ、地名が小谷で、城が長浜城なのね。ごめんね、混乱しちゃってね。はい。で、結城家の当主が亡くなった。で、朝倉家の神殿完了。ナイス、お疲れい。で、三好家の神殿完了、お疲れい。報告します。さあ、行きましょう。で、足川家との同盟の期限、あと1ヶ月。忘れてましたやばーい。はい、表情でございます。さあ、今度はそうっすね。まあ、できれば、提案強化、軍が欲しいところですかな。なーで、診断場って控えも取れるか。まあ、とりあえず、ここはじゃあ、農業、軍事と論議で。はい。で、ピッカーン、国近ナイス。で、元近から、じゃあ、高坂部近いです。表情を終える。で、これで、診断抜擢回はギリ取れなかったか。まあここはじゃあ提案強化軍を取っておこう。はい、オッケー。名簿。さあこの織田攻めどうなるでしょうか。行きましょう。でまずこちら天子家と浦上家、これはあ天子家が勝った。ナイスナイスナイス。ちゃっかり占領したい。で島津家が大友家に戦を仕掛けると。これはもちろん大友家を応援します。頑張ってくださいませ。さあ、私たちは織田攻めです。で、現在、畠山じゃねえや、北畠家か。が、こう、長野城を攻めてるんですよね。さあ、で、足川家と同盟完了、ナイス。で、三好家も同盟完了、よかった。で、これで、最短ルートは、もう遅いか。さあ、来てくださいね。で、こちら、織田家と北畠家、これは、北畠家が勝った。北畠家はね、言いにくいです。報告します。オッケー、いいぞ。さあ、まず、織田攻めはどうなるでしょうか。行きましょう。はい。この心です。大友総理、キリシタン奨励です。さあ、で、清水山城到着。第一陣到着しました。ここは、方位50日。はい、行きましょう。で、島津と大友の戦いは、島津が勝ったんだね。島津は強いな。で、あと。で、長野城は北畠家に取られた。で、大友家と竜造寺家。これは、大友家勝った。強いね。大友家の波がすごい。さあ、引き続き、織田攻めでございます。行きましょう。で、どんどん戦力を削っていくと思ったら集まってきてるよ。気をつけて。で、足柄青年か。どんな感じ ?7700 か。で、戦うとして、ここだよな。まあ、大丈夫そうだけどな。あ、で、引いた。ナイス。で、結城家が北、北条家によって滅ぼされました。北じゃないよ。はい。で、清水山城落とした。ナイス。行くぞ、行くぞ、行くぞ。勝ち時を上げろ。じゃあ、この方を通よ。はい。で、この方は逃がす。また時間ない。じゃあ、竹吉は、コース変更して、こっち、亀山。進むぞ。で、近安が、長浜今、もう一部隊行ってるから、じゃあ、こちら、バンバ城かな。バンバ城だ。よし。さあ、頼んだ。行けー。報告します。行けー。さあ、信長を配下に。はい、表情でございます。そうですね。今度はですね、まあ、引き続き論議と、まあ、あと農業も取っとくか。農業と論議。はい。で、ピッカーなし。で、元近、串橋さん。で、ここはじゃあ、土井さんね。はい。表情を終える。さあ、土井さん復帰です。じゃあ、波状寿司取っとこうか。いやー、でも、軍事が3ポイントしかなくなっちゃうのはちょっと怖いな。農業はじゃあ、そうやな。じゃあ、漁師取っておこう。はい。OK。よーし、いいんじゃないですか。で、陶器に使えたいという浪人が名乗りを上げております。愛を投資してください。なるほどね。はい、ようこそ。片付けない。さあ、このビッグウェーブに乗っていこうぜ。行くぞ。さあ、毛利元就が、はい、はかりごと今日は勝ちです。さあ、どうだ。で、長浜到着。長浜は時間かかりそうだな。あ、そんなことなかった。方位69日。で、現在、織田家との戦いは4ヶ月。もう4ヶ月か。急がないと。で、バンバ到着。バンバは、方位41日。はい。で、
でちょうどいい感じ、あ、この辺りだ。はい、交渉。で、10日だな。おし、いいタイミングじゃない。で、もう、あ、待って、あれ、やばい。この人来て。いやー、これは面白くなってきたんじゃないかな。はい。戦場は狭く、勝敗の行方は分かりません。行きましょう。さあ、やってやるよ。はい、亀山の戦い、村上武雄 VS 織田信長。兵数は私の方がちょい上だけど、向こう対面めっちゃ使ってる。やばーい。これは大丈夫か。やばい、対面使っときゃよかった。待って。これが私たちね。で、向こうめっちゃ強い。やばい。やばいやばい。さあ、では行きましょう。はい、海戦亀山の戦い。行きましょう。今回私は、のろし金、そして奈落で、向こうが金と鳥、そして砦か、まあ、とりあえずこっち側寄っといて、で多分ねこれが信長なんじゃないかなと思うな。でのろしで人集めたいんですけど、今雨なんですよね。やばい、絶望。さあ絶望を乗り越えろの、うん、みんなね。うわー、マジか、雨か。向こうにとっちゃ恵みの雨だよね。敵の居所知れましたな。元しかご命令を始めるぞ。で、なんとか覚悟せよ。できる限り兵を集めたい。ゲチを、はい、始めよう。よし、集まってきた。で、なんとか時間を稼ぎたい。そうやな。で、元近の防御力を上げる戦法が結構大事かもね。はい、覚悟せよ。で、どれが信長か分かんなくなっちゃった。さあ、敵の居所。うわー、来た。あー、で、また雨降ってきた。マジっすか。あー、で、鉄砲を撃ってる。なんだそりゃ。何、じゃあ、待って。あ、多分これじゃないかなと思うけどな。いや、一回こっち行こう。はい、覚悟せよ。さあ、急げ。よし、いいよ。で、鉄砲撃ってきよった。で、こうやな。覚悟せよ。で、奇襲。あ、そんなところが奇襲。やりたい、前。あ、鉄砲か。奈落があったんすか。やばい、3部隊捕まった。まあでも鉄砲を使ってきてもいいから、のろしで集めたいっすね。敵のいいところ。やばい、知れましたな。どんだけ向こう鉄砲部隊いる。3部隊か。で、この2人が鉄砲やから、んー、まあこれかこれなんじゃないかな。場所変わっちゃったな。これじゃないことは確かに。あー、のろし殺された。もう行くしかね。覚悟せよ。足が痛い、前へ。こっちの部隊かな。敵のいいところ知れましたな。いたー、信長いた。いたー、こんなとこにいたぞ。つけめー、そんなとこにいていいのかよ。さあ、かれー、やつは丸裸じゃ。切り込め。さあ、桶狭間の再現をしてやる。じゃあここで、はい、防御力アップ。格の差。さあ、いけ。思い知るがよい。もうすぐで強撃校舎が使える。足軽隊、前へ。敵のいいところ。あー、人部隊やられた。やるじゃねえか。大丈夫大丈夫。やりたい、前へ。ご命令を、はい、始めるぞ。敵のいいところ知れました。急に光るはずね、奈落。うわー、はまっとけ。ずっとそこではまっときなさい。叩き潰せ。オッケー、ナイス、素晴らしい。まさかの信長が孤立。オッケー、戦に勝つが。村上海賊が織田信長を倒したぞ。やったー。因縁の対決だったね、そういえば。さあ、で、はいはい。で、この、あー、信清が捕まってるか。まあ、逃がしてやろう。はい。片付けない。揉めたくはないからね。で、亀山到着。亀山は、まあ、強行72日か。さあ、行きましょう。はい。報告します。さあ、で、毛利の援軍に頼れるのはあと1ヶ月。了解しました。はい、それでは今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。次回をお楽しみ。よろしければチャンネル登録、高評価お願いします。ルペンでした。さよならー。